これも咲くし、あーまだ次から次と5個ぐらい、ほらこれで6個、はい、6 6個。個ぐらい、十何本咲くから。はい、きれい。はい、ありがとうございます。楽しい。ないね。会ったことがない。ない。ずっと山の奥の方性がないと、なんとなくね。どうかな、松茸が取りたいけど、熊はどうかな。いないじゃ取る。誰々が取れないの。知ってる人でねばそう簡単に。だから高級品なの。高級品。ね。はい。明日はほんで来てね。6時頃か。はい、6時頃。はい、6時頃。ね。お願いします。仕事から帰ってきたらね。森さん寝ますかな。もうピチッと閉めっからね。寝だか寝なくても。寝るず。明かりが暑いから戸開けないと。こっちは走るともね。楽しい。電話してもダメだったから今日。でも見るんじゃねえ。電話があったんだな。自分が疲れる時はほら電話も入たくないでしょ。そういう時はシャットアウトしてるね。多分疲れたね。畑よく行きます。そういう時は寝たいからほら、誰からもの電話をシャットアウトしてる。電波の届かないとこにいるか、何度かで出られませんって3回かけて、みんなあれあげてもな暑いよ。みんな窓開けて。そうです。暑いですからね。皆さんクーラーがあるったべ。ありますけど。クーラーはない？扇風機？扇風機？扇風機。けど大丈夫。そしたら窓を開けてで、2階じゃ誰も入ってかないから。そうです。そうして開けてで扇風機やれば外の風が来て扇風機や。私寝る時もね、扇風機を寝るあれがあるわけだ、セットしてね。強くないのがこう。ちょうどいいね。そうすればね、タイマーがあるわけだ。タイマーあります。2時間ぐらいかけてね。そのうちは寝るんだものね。あとはぐっすり。いつも扇風機をかけて寝るの。タイマーがある時は便利ね。